どうもさて本日のリベンジは精神障害者総裁少女庭園高梨こよみちゃんを作るの巻シャープ4今回は用具の作成から行っていきたいと思います。では早速作ってまいりましょう。すべてなくすも夢残る。どん底絶望を乗り越えて障害を負っても果たしてみせる。今だ反撃の時。熊王のリベンジスタート。では用具の作成から行っていきましょう。画面の前の模型戦士の諸君、うつ病に苦しむあなた、アルコール依存症で忍耐している同志たち、こんにちは。お元気ですか？熊王ですいつもご視聴ありがとうございますさあ始まりました。こちらのチャンネルは精神障害を負ってドン底まで落ちた一匹の愚かなクマが人生のリベンジを果たしていくチャンネルとなっております。よろしければぜひ最後までご視聴いただけると幸いですまたたまたまご視聴いただいた方、いつもご視聴いただいている方、チャンネル登録がまだでしたら登録よろしくお願いいたします。この用具の作りがですね、難しいんですよ。この脚部との接続を2枚合わせてここにはめ込むっていうですね。はまった。で下へ下ろす。下ろす。下へ下ろす。OK。これはどうなるんだ。こっちがこうなるのか。なんか微妙に切り欠きが入ってる方がこの接続する方向みたいですね。一応方向がある。すごい分かりにくいですけど。よいしょ。はまらないな。押し付けて、よいしょ。これで長い方がこっちになる。長い方がこっち。そして
短い方が前になってこれで腰部が完成ですね。では続いて脚部も作っていきたいと思います。こうなってこう、これもしっかりと奥まで押し込まないと接続ができないようになりますね。で挟み込む、シンプルな作りですね。これもこうと突起がある方が上で挟み込み、そしてここに差し込む。で、膝になった。で靴下を履いてるすねですね。こっち側でこうと。でこれも挟み込みの野中構造と。で接続と。靴は上下をはめ込むだけですね。で足首を差し込んだら出来上がり。これで腰部と脚部が完成いたしました。続いてスカートの部分とスタンドを作りたいと思います。スカートはとても単純ですね。スカートのパーツにセーターのパーツをつけて完成です。カチャッと。スタンドは棒を立てて、それにボールジョイントを接続して、そのボールジョイントに背中に接続するジョイントをつけたら完成です。あとは座りパーツを作ったらすべてのパーツが完成しますね。あとは小物類ですね。頭部と胴部と腕部と腰部と脚部が出来上がりました。ついでにスタンドもあります。では次回は小物類と、あとは座った時のポーズの、脚部を作って組み立てて完成させたいと思います。では本日はここいらで失礼させていただきたいと思います。よろしければ高評価、チャンネル登録をしていただけると今後の励みとなりますので、よろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。ではまたのお越しをお待ちしております。